ということで戻ってきました。足拭いてそんなに汚くないか。そんなに汚くないか。え？クッカークッカークッカー、やっぱ顔がなんかやっぱちょっとわかんないけどモフモフになってきたような気がする。ねえねえ、まあ、体重が重いのはもう明らかだけど。痛いよ。まあ、甘噛みしてるんで大丈夫です。はい。ん？大丈夫。痛い。足。足折ってんの。やめて。足折ってんの。はい。よし。本当は遊んであげたいんだけど、私も。ちょっともう無理的なところがあるんでね、かわいそうよね、一人親ね。なんだけどこの人はもうこれだけ自分で広げて遊びますから。ちょっとじゃあお片付けしよっか、おもちゃのね、おもちゃのお片付けする、おもちゃのお片付けをする、ラッキー、おもちゃのお片付けする。ちょっとなんでここ閉まっちゃうの。よし、もうこれ終わってでしょ。よいしょ。ちょっと入れさせて、おもちゃ。とりあえず1500円で10個みたいなおもちゃってどうなるのかなと思いましたけど、とりあえず持ってます。もう問題はあれよね、これはお友達からもらった歯ブラシ。よいしょ。だけど乳歯歯ブラシしても乳歯が抜けちゃうらしいんで、4ヶ月ぐらいで抜けちゃうらしいんで、あー倒れた。はい、よし。え、ラッキー。あ、今日人参の気分？今日は人参の気分なの？あ、人参の気分？今日は人参の気分ですか？人参の気分じゃないよね。全部出して遊ぶんだもんね。クッカー、クッカー、そんな私の足映しても意味ないね。クッカーね。クッカー。はい、クッカー。いやーもう本当にね、怪獣ですよ、怪獣。いやー人間の子供を育ててる人はもう本当にもう尊敬します。もう私もずっと、猫だったんで、猫はもう何にもその手入れなんかしたことなくって、自分でやってくれるんでですね、もう猫なんて、うちの猫なんてご飯たくさんあげても食べないから、もう本当にバケツに1週間に1回継ぎ足すだけで、お手洗いも自分で普通のトイレで、人間のトイレでおしっこしたりするんで、ほんと手かからないし、だいたい一日中寝てるし、だからね、気にしたこともないんだけど、で、この人はね、赤ちゃんなのに、赤ちゃんだから16時間は最低寝ますよ、みたいなの見てたけど、全然もう寝なくて。あら、なんか、それどこ、なんか壊した？何これ？あー、これ、屋根だ。屋根。ちょっと何でもいいけど、大切な部品をさ、壊さないで。なんですけど、いや、もう、ちょっと、何を言ってるのか分かんないですけど、標準の、犬から、標準の犬じゃない。いや、多分、普通の犬からしても、もう超ハイパーだと思います。で、全然寝なくて、で、ずっと、まあ、
ちょっと 別ストーリーでこの談話をやりますけども、昨日、まあ、大体気温がここはあの北海道のニセコのちょっと山奥の方で、ちょっと高いところにあるので気温も涼しくて、でお部屋の温度も20度ぐらいだったんで、20度が限界っては聞いてたんですけど、まあほっといたんですよ。で昨日の夜初めてエアコン入れました。もうでそしたら昨日の夜は多分ですよ、多分ちゃんと寝たと思いますあのなんだけど、それ無理でしょ。自分でそっちに入って、それ無理でしょ。それ無理でしょ。無理でしょ。どう考えても。だからやっぱり、エアコンで部屋を、今 17.7 になってますけど、ずっと涼しいのか、なんとなく昨日は多分寝たと思います。ちょっとあの、暗視カメラが、見てみないとわかんないんですけど、明らかに朝来ておしっこの量が少なかったんで水の量も控えて寝てた時間が長いんじゃないかと思うけど、とてもじゃないけど1日16時間は絶対に寝てません。本当に寝ててね。でも絶対私が寝てる間動いてると思うんで、お昼寝ちょっとしてもうあとずっと遊んでるからね。そうで、このハーネスはね、昨日もう外にあのうんちに行くのにもうリーシュつけないともう無理だと思ったんでつけました。で慣れてもらうためにうちの中でもつけてるのが一つ。それからうんちはだいたいご飯が終わってすぐ連れていくんですけど、割と間もないので、ちょっと壊すのやめて、はい、間もないのでその慌てて連れてってリーシュを、あーうち、あー足踏まれた、骨折ってるって言ってんじゃん、骨折ってるって言ってんじゃん、いやーちょっとあんた体重な何キロあんねん今、もういやーやめてなんですけど、はい、今日はキャラットの気分ね、はいはい、よかった、はい、で何を言おうとしたんだっけ。だからさ、そのさ、ケージを壊すのやめてくれる。それじゃないよ、ラッキー、タイはそれじゃないよ、これよ、それはこれでしょ、こっちでしょ、あ、両方、まあ欲張りね、ラッキー、そうよ、そう、それはいいの、そう、よいしょ、ちょっと獰猛なこの動物を見てもらいましょう。獰猛なこの足が痛いわ、もう本当に。痛い、that's my finger。 まあ今のは間違って噛んだと思うんで、まあ、完全にそんな私の指をガブッと噛むっていうことはとりあえずはないです。はい、今あの縄と一緒になってなんですけども、本当にやっぱりそのこの子が大きくなって、わかんない、まあうちの中で飼えばおとなしいワンコになるのかもしれないけども、この子の性格だったらやっぱりね、ちょっと山奥でね、その散歩する、まあ庭もあるし
広い庭もあるし、広めの庭もあるし、良かったんじゃないかなと思います。多分この子が普通の、マンションとかで住んだら、多分大変なことになるんじゃないかなと思うから、いや、マンションで飼うような方は分かんないですけど、本当に素人考えですけど、まあ、トレーニング次第っていうのもあるかもしれないけど、やっぱり犬のその元々の体力とか本能とか性格とかあるから、まあ、ちょっとおとなしめな子の方がいいかもしれないですね。絶対にこの子はもうこれでは満足。まあ毎日外にねうんち3回連れてってるんで、それであれしてますけど、もうとにかく体力がもう有り余っちゃって、夜は寝ないね。やっとエアコン入れて、ちょっと後でね、暗視カメラ、昨日の夜の暗視カメラチェックしてます、どのくらい寝てたか。うん、もうその前まではね、もうおしっこした回数でわかるんですけど、夜寝てる間にもう5、6回おしっこしてるんで、その度にまあね、目が覚めて動いてるってことなんで、まあ人間みたいに爆睡はしないのかもしれないけど、ということで私は足が痛いので退散します。じゃあね、またね、ラッキーいい子にしててね。ラッキーグッグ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 ラ。はい、もうおしっこです。早いね、おしっこ。はい。じゃあ、それだけ片付けていきましょう。はい。ちょっと、もう、片付けやすいようには、もう私は足が痛くて、もう最低のことしかできません。ほら何枚も敷いてあるんだ。すごいだろう。マジックみたいだろう。See you later. Bye. Be good. Be good.